はい、MC です。今日も第2ガレージ始めていきたいと思います。Day2 ね、何をやるかというと CBR を直していきたいと思います。今年ね、この間語ったようになんか走る気満々で早くガレージの外に飛び出したいなと思ってるんですけれども、やらなきゃいけないことが一つある。CBR のフロントフォーク、左側のフロントフォークのオイルがちょっと漏れてて、オイルシールをね、交換しないといけない事態になっているので、去年もね、実は漏れてたんだけど、だまし乗ってきたんで、今年はね、気持ちよい形で走り始めたいなと思って、まずは CBR のフロントフォーク。まずここから始めたいと思います。でも、なんですけれども、CBR のフロントフォークのオイルシール交換するのってめちゃめちゃ昔にやってもうね、記憶にね、ないぐらい昔で、一応、YouTube の番組見ながら、ちょっと予習してきたんで、できるとは思うんですけれども、やってみたいなと思ってます。ということで、まずは、やっていこう。Show me loving. I need your loving. Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, and enough. It's like being hooked up to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. You got me beside along my heart.You wanna make